材料金提供ロッキーとピンキーの話しりドリル。みんなこんにちは。こんにちは。いや、僕はロッキー。私は妹のピンキー。今日のドリルも楽しみね。そうだね。みんな全問正解目指して頑張ろう。さあ行くよ。野菜・果物クイズ。第1問。この野菜は何だろう。さあ、わかるかな。ヒントはこれ。頑張って。かいわれ大根。わかったかな。じゃあ次行くよ。第2問。この果物は何だろう。難しいかな。ヒントはこれ。頑張って。正解はドラゴンフルーツ。みんな好き嫌いなく食べようね。それじゃあ最後に行くよ。みんなでじゃんけん